野陽介、バラカモン、原作ファンが懸念する改編で、田中みな実問題が勃発か。癒し、ドラマをぶち壊す。恋愛展開、杉野陽介、27、主演の連続ドラマ、バラカモン、フジテレビ系の第2話の平均世帯視聴率が 5.3%、ビデオリサーチ調べ、関東地区と、初回から 0.6 ポイントダウンし、早くも危険水域に沈没の危機が見えてきた。このドラマは、吉野さつき氏による同名コミックが原作。長崎県の五島列島を舞台に、書道だけを支えに、孤高に生きてきた都会育ちの青年書道家、半田清舟、杉野陽介が、島民たちとの交流を通じ、書道家として、そして人間としても成長していく、ハートフル島、コメディー。杉野にとって、ゴールデンプライム帯連続ドラマ初主演となる。7月19日放送の第2話の内容は以下。清め、船が福江島の七つ岳峡に移住してから1ヶ月。マネージャー、川藤孝雄、中尾明義、35、から、書道展に応募した清め、船の作品が順調で、大賞に選ばれたのは、18歳の新人、神崎康介、荒木飛羽、17、だったと知らせが入る。清め、船は、自信作だっただけにとショックを受ける。そこに、七つ岳峡の包丁、木戸、飯尾和樹、54、と高校生の息子、浩二、綱広江、24、が訪ねてきて、里大公の町民体育祭のために、七つ岳峡と書いてほしいと、大量のゼッケンを清め、船に押し付ける。そんな中、嵐が島を直撃。家の雨戸が吹っ飛び、あちこちが雨漏りし、スマホが水没して使えなくなるなど、清め、船は散々な目に遭ってしまう。さらに、落雷で風呂の湯沸かし器も壊れており、薪で沸かして風呂に入ることに。すると、煙を火事だと心配して、看護師の行方、田中みな実、36、がやってくる。火の番をしてもらうことになると、話題はゼッケンの話に。さらに書道で結果を出すために、気が回らないと清め、船が言うと、行方は気分転換になると甘夏を湯船に投げ込んできて、という展開。今回は嵐のほか、持ち拾い大会や体育祭などが描かれ、視聴者のツイッター上の反響は、1話より2話がさらにじわじわと心温まる感じが良いかも。島の人たちの関わりが清め、船の心を溶かしていく姿に、ジーン来て、思わずうるっとなった。さらにどう変化していくのか、最終話まで見届けたくなる回だったなどと、島民とのエピソードが好評だった。原作改編がネックになる？しかし、原作ファンの中には、面白い。けども恋愛要素はいらないからね。頼むから田中みな実との恋愛シーン入れるな。入れるくらいなら、ナルと三輪と玉子と浩二のシーン増やせ。などと、清め、船と郁恵の恋愛展開を匂わせたことや、原作では夫がいる郁恵が、明菜、寺田愛月、奈々のシングルマザーにと、設定が変更されていることに不満の声も。原作は島の人との交流がメインで、なる、宮崎レリサ、奈々、や、ドラマには出てこない、アッキーこと、小学6年生の秋彦という、年齢の差を超えた清め、船の理解者が人気でした。今回の改編は、原作のままでは地上波ドラマとして、フックが足りないと、制作側が考えたのかもしれません。そうなると、清め、船、杉野と郁恵、田中の恋愛要素が入ってくる可能性が高いでしょう。それで原作ファンが離れてしまわないか心配です。第2話で視聴率が下がることはあるが、0.6 ポイント落ちるというのは危うい。それを考えると元作の前途は明るくないのだが、さらに原作ファンが恋愛要素を拒否しているという不安要素があるとなると、さらなる下落は避けられそうにない。週の真ん中で疲れが出始める水曜の夜に見るには、元作はうってつけの癒し系ドラマだ。懸念されている恋愛要素を増やさなければ、爆死は免れると思われるが、田中みな実の出番が増えるほどに、地雷を踏む危険性も高まりそうだ。